皆さんこんにちは、浜屋の剣持です。本日ご紹介させていただきますのはこちらの方、ファクトリー900、小文字900の、ニューベーシックシリーズ FA2031 を本日はご紹介したいと思います。レンズシェイプフォックス型のブローフレームというアイテムなんですけれども、まるでメタルのワイヤー構造のフレームのようにも感じられるアイテムになっております。なかなかこの作りすごいです。1枚の生地から作られているのかと本当に見まごうような、構造になっているというのもこちらのフレームの特徴になっております。この2ブリッジ形状といえばいいんですかね、ブリッジ形状のここの部分のデザインも、すごいなというところなんですけれども、鼻当て構造になっておりますので、このあたりのフィット感も、しっかりと作り出せるというようなアイテムになっております。ただサイズはですね、女性向けのアイテムというコンセプトで作られているためか、非常にちょっと小さいレンズシェイプになっております。細顔の男性の方もしくは女性の方向けのアイテムというふうに、なっているアイテムになってくるかと思います。そしてこの黒に見えるこのフレームもよく見ていただくと、実はパープルという生地になっております。ただかけますと黒に見えますし、少し品のある、強すぎないカラーに、仕上がっているというのもこのカラーの魅力になってくるんじゃないでしょうか。実際にかけたところもご覧いただきたいと思います。こちらの方をかけますと、このようなサイズ感のアイテムになっております。やはり小ぶりなアイテムですね。ほぼレンズの中央に瞳が来るのかなというような、サイズ感になっているんですけれども、ただ視界はですね、狭いのかというと、そこまで狭すぎないという印象ですね。非常に使い勝手のいいアイテムに仕上がっているんじゃないでしょうか。女性の方がかけると目元パッチリとした印象を作り出せるようなフレームになっているかと思います。このワイヤー構造のようなデザインも、なかなか魅力的なアイテムです。お仕事にも十分に使っていただけるようなフレームに仕上がっているかと思います。そして色違いなんですけれども、こちらの方別光調のバラフです。落ち着きのある、クラシックなテイストも、取り入れられるというカラーですね。こちらの方もなかなか魅力的な雰囲気に仕上がってるんじゃないでしょうか。やりすぎない少し落ち着いた雰囲気、大人な雰囲気醸し出せるようなカラーになっております。そしてブラウン系もう一色、こちらの方はツートンカラーですね。ブラウンとオレンジ系のクリアカラーになっているんですけれども、ハーフリム風に使っていただきながら目元を明るく彩るというようなカラーになっております。落ち着いた印象もありつつ、なかなかおしゃれな可愛らしい色に仕上がっているかと思います。そして赤系フレームもご用意ございます。バイオレットとの組み合わせになっているという赤い生地になるんですけれども、こちらの方は大文字のファクトリー900の定番カラーですね。キリッとした雰囲気と華やかさ演出できるカラーになっております。こちらのカラーの方も人気が出てきそうなカラーになっております。そしてクールな印象で使いたいなという方には、こちらのクリアグレーがおすすめです。まるでメタルフレームのような雰囲気、醸し出せるというカラーになっております。ビジネスでももちろんお使いいただけますし、涼しげな雰囲気作りたいなという方に非常におすすめのカラーになっております。こちらの方も使い勝手のいい人気カラーになってくるんじゃないでしょうか。本日ご紹介させていただきましたのは、ニューベーシック小文字900のニューベーシックシリーズの新作 FA2031 です。どうぞよろしくお願いいたします。本日は以上です。